最強激高チャンネル、イエーイ、最強激高チャンネル、イエーイ、いやいや、第2回目、第2回目です。どうも、オカルトコレクト田中俊之です。怪談ホラー小説家の田辺誠也です。いや、この前はね、あの柿軸の開封の儀しましたけど、すごかったね。よくわからんおっさんでできましたね、で、ちょっと角あったから、なんかやってるやつなんでしょうね、あんな堂々と。そうですね、何なんでしょうね、わからないんですけれど、ちょっとせっかくなんで、お互い怪談話そうかなと思って。そうしましょう、オカルト番組ですからね、これは。そうです。で、宣伝なんですけど、こういう北海道怪談っていう本を出してるんですけど、北海道にまつわる怪談で、この本に載せれなかったエピソードが割とあるんです。あ、そうなんや。入らんかったやつ、入らんかったやつ、これはレアですよ。ぜひぜひ。聞いた話なんですけど、はい、北海道ってずーっとまっすぐ一直線の道がたくさんあるらしいんですよ。それも100キロ以上みたいな感じで、大きいですからね、北海道、はい、本州とそのレベルがちゃうもんね、1時間2時間とか余裕みたいな感じで言いますもん、車でも。そういうまっすぐな道とか、あとスピード出しても警察なんか捕まりはしないみたいなところをドライブするのが、好きなとある男性がいたんですよ、で、真っ暗な夜で周り街灯もなくて、でも道は整備されて綺麗なんですよ。で、年に何回かお正月明けぐらいに、雪が一回溶けて、雪がなくてバーッと人気がないところを走れるっていう時があるらしいんですよ、その人も正月明けに雪が溶けて爆音でゲットワイルドを聞きながら、もう栽培量気取りでドライブをしてたらしいんですよ。たまネットワークでしたね、 TM ネット TM ネットルームアスファルトタイヤを気をつけみたいなイエーイみたいな感じでドライブしてたら、テンション高めで、誰もいないし爆音で、そしたら、気持ちをドライブしてたらバーンって衝撃を食らって、人引いたって思ったら、その周り真っ暗なんで、で、そして車は大丈夫ですかって言って降りたら、大きなエゾシカが横たわってて、鼻から白い毛をブーンみたいな感じで吐き出しながら、ゆっくりと立ち上がって、少し血も出てたって言うんですけど、ちょっと車の方を見て、もう向こうの鹿って奈良公園の鹿とかと違ってすっごい大きいらしいんですよね。なんかラオウが乗ってもおかしくないみたいな。ラオウでかい時でかいですからね。でかいですからね、だから国王ですね。そう、それぐらいの鹿が北海道にはエゾシカですかね、いるらしいんですよ。だってあれこっちが危険なんですよね、あれ引いたら、車が潰れちゃうんですよね。そう、その方も、前ぐしゃぐしゃになっちゃって、車がもうそのバーンって出たけど、エアバッグでバーンってやったって。で、それでも人やとその時思ってたから、すぐ降りて、大丈夫ですかって言ったら、そう、鹿がゆっくりやってちょっと見て闇の中に消えていったんです。それで、あ、鹿やった、鹿やった、よかった、人やなかった。で、エアバッグ出て、さっと思ってキーを回したんですけど、エンジンかからないんです。携帯見たら圏外やで、で、あちこちこうやって電波探したら、かろうして1本立ったらしいんですけど、それで友達に、大体この辺いるからみたいなテキストだけ打って、通話を何回かやったけど、ちょっとうまくいかなかったみたいで、で、どんどん気温が下がってって寒いってなって、で、でも周り車も来えへんし、で、車の中待ってても同じ姿勢やからか、じっとしてると、やっぱなんか投資寸前なのか、体がガーッと震え出して、こうやっても全然温まらない、筋肉がこう冷たくて縮むみたいな感覚をして、体中が痛くなってきたって言うんです。で、やばいやばいやばい、体動かせようって、バーッと車を取って、こう足踏みしたって言って、で、どうしよう、どうしよう、寒い寒い、この前でここで死んでしまう、あ、車動けん、寒い寒いってなって、その時に、俺ここが死ぬかって、暗いこと考えたら、明るいこと、明るく、何がいい、何がいいって言って、明るい歌を歌おうと思って、その時にさくらんぼが思うんですけど、さくらんぼ、
大塚愛さんが、はい、私さくらんぼにそれをそこまでバーッと遊びにしたら歌い出したらしいんですよ、うん、それちょっと気持ちが上がっていたし、うん、暖かくなってるような気がしその人したら、うん、でもだんだん鼻でも合わなくなってさくらんぼも歌えなくなって、うん、手足の指の先がかじかんでもあかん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 とかいう感じになってきて、でもさくらんぼ好き一緒に住むのがうーながうーうーうーみたいになってたから新藤おじいちゃんが出てきてポンって肩を叩いてくれたらしいんですよ、はいはい、でもすごい寒いし、うん、手体のその症状で幻覚を見るっていうのは知ってたんで、うん、幻覚やっておじいちゃん死んだ知ってるってまたさくらんぼやってたら大丈夫やっておじいちゃんが大丈夫ってどういうことつながってたいとか言ってたら大丈夫あと2時間お前2時間頑張れるかって言ってましたその時に分からないとか私さくらんぼとか言ってたんですよちょっと怖いそう思ってすごい2時間って頑張れ頑張れは助かるってそれで頑張るって言ってでおじいちゃんちょっと時々さくらんぼ一緒に歌ってくれて、うん、で2時間経ったかどうかわからないんですけど途中時間でおじいちゃん時間取れぐらいだったって、まあ、5分やと時間の時々小刻み言ってくれてあともう少しやっていて頑張れるななんて言った時にちょうどトラックがブワーって通りかかってこうやって助かったって話を聞きましたで北海道階段として乗せようとしたらボツを食らいましたへえー、いい話やん多分歌詞がダメなんじゃないですかねさあそっか権利できないみたいかっこんでも分かんないいや、ジャスラックとか、なんかやっぱ人とかいるんじゃないですか、ね、まあでもそういうちょっと、低体温症の幻覚で、うん、まあ、冬山で迷った人とかも死んだ人とかあったりするじゃないですか、それだと思うんですけれど、その時におじいちゃんが僕をずっと励まし続けていたおかげで、やりました。あの時気持ちが泣いていたら、僕はあそこで死んでいたかもしれないですっていう話を聞いたっていう。さくらんぼだけじゃちょっと厳しかったですね。さくらんぼプラスおじいちゃんでなんとか行けたっていう。そう考えたらさくらんぼがすごいですね。すごいですよ、ね、あの歌。命が半分助かる。いや、いい話。いいですね。これには、この北海道階段には、ね、乗らなかったんですね。乗ってないです。2メートルの巨大バッタに出会ったとか、UFO に出会って宇宙人に会ったおかげでナメコが食べられるようになった話とか載ってるけどサクランはダメナメコが食べる、うん、あでも宇宙人階段はダメこれ宇宙人階段は結構あります大月健二さんが、うん、絶望先生っていう漫画があってアニメ化もされたんですけど、うん、その中で主題歌でリンゴをくれしいかなそんな感じのタイトルの歌があるんですけど、はい、それ元ネタがあってとある合言葉を知ってると、うん、宇宙人が助けに来てくれるっていう信仰宗教が北海道にあったんですよ、うん、その合言葉がリンゴをくれしいだったって、うん、あ聞いたことあるでそのほんまかいやと思って行ったら、うん、宇宙人です宇宙人になんかここの首筋のところになんか埋め付けられましたみたいな人に会ったっていう話とかなんかいろいろ載ってます、うん、載ってる、はい、宇宙人階段で僕ちょっと思い出したんですけどあ、はい、いいですかあもうぜひぜひ高知に階段のイベントで年4回ぐらい行ってたんですよね、はい、で最近コロナでちょっと行けてないんですけどで行った時に、まあ、打ち上げやって結構お客さん入った時には、まあ、2次会もあるんですよそのスタッフの人とその箱のライブハウスのでビバっていうねおしゃれなバーがあるんですよ、はい、でそこにいつも行くんですけどそこの、まあ、女性のオーナーがいるんですけどその人から聞いた話でタイトルで言ったら一元の宇宙人一元の宇宙人、うん、一元さんの宇宙人なんですけど、はい、その今の、まあ、A さんとしますよ女の人 である日その高知市街に住んでるんですけどライブハウス行くまでにあライブハウスか自分の店か自分の店に行くまでにまあ、買い出しとかしようと思って昼間
家出た時に UFO も変態っていうんですか、こう変態を組んで、はい、もう何十機もおらんかったかな、まあ、10機ぐらいがブワーって通っていったのを見たんですよ、うん、でうわっと思って昼間やし、でこれはもうかなり話題になってるはずやろと思って、いろんな人に確認取ったんですよ。 UFO 見たみたいな、見てるやろみたいな。で誰も見てなくて、でその日の新聞とかもチェックしたけど何の事件にもならなかったんですよ、自分もあんなに見たの。でそっからすごい UFO とか宇宙人のことが気になりだして、いろんな書物を読み漁らすんですよね。でそうしてだんだんこう深めていったんですけど、じゃあある日ベランダで、マンションの何階かに住んでるんですけど、ベランダで洗濯物を干してたんですよ。でそれを取り込むかなんかで、でそのベランダの前は川が流れてて、で服取り込もうと思ったらソフトボールぐらいの黒い玉がそのベランダの格子に挟まってたんですよ。はい、これ何やろうと思ってよーく見たらハエがぎゅうぎゅうに溜まった、溜まったんですよ。でもハエって、まあ、言うたら有機物っていう、うん、ちっちゃいちっちゃい、だから集まったら凹凸があるじゃないですか、うん、だけど凹凸がないんですよ、まあまだけどハエなんですよ。で気持ち悪いっつって、気持ち悪って思ったのに人差し指でちょっと触ったらしいんですよ、うん、チョンって触ったらなんか質量がないみたいにふわんって川に流れていたんですよ。へえ、おかしなもの見たと思って、不思議なことが続いてる、そういうのがあって、でその、まあ、2日3日後に自分のビバっていうバーに行って、なんかね、何十年来の友人が東京に出て、で仕事を官僚かなんかやってて嫌になって辞めたんですよ。で辞めたって言って帰ってきたの。で久しぶりになってカウンターで他のお客さんもおらずに喋ってたんですよ。その昔話に花を咲かせてたんですよね。咲かせてたらカランコロンカランってこう、もう1時2時ぐらいですか、お客さん入ってきて、うん、で平日とかやったからなんかそんなお客さんもそんな時間に来おへんはずやのにと思って、入ってきたお客さんが2メートルぐらいなんですよ、身長が。だけど2メートル頭が異様に長いんですよ、コーンヘッドみたいな。ぼっちに遊って、キラキラのベストと、キラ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 のなんか、スパンコールみたいな、なんか、パンタロンみたいな、グラムロックみたいな格好してるんですよ。ジャガーさんみたいな。ジャガーさんみたいな。で、ちょっとびっくりしたんですけど、それが一元さんやったから、あんまし一元さんも来ないんですよ。うん、で、その人が入ってきて、あれ見たら、まあ、容姿がちょっとインパクトあるじゃないですか。はい、すごい。頭もすごい見てるから、うん、でその久しぶりになったその友人もやばいやつ来た思ってた。でも一応何飲むか聞きに行こうと思って行ったら、ビールをくださいって言うんですけど、声がこう頭から出てくるんですよ。で、あ、でもその人宇宙人の知識をいっぱい入れてるし、その UFO 見てるから、もうなんか UFO のみたいになってて、これは一元の宇宙人、一元さんの宇宙人やん。やばい、もうそっちに興味津々になるんですよ。で、あ、ビールって言って、で、ビールをついで、って言って、それを一気にガンガンガンって思って。でも友人は、これ変な客来たから、ちょっと帰るの遅らせなかったので、ずっと簡単に言うんですよ。そのビバのマスターは、その宇宙人と喋りたいなと思ってたけど、友人がちょっと止める形になってるんですよ。そのビールだけ飲んで、一杯だけ飲んでカウンターに来て、
お題は、お題はまた、あ、頭チャージ入れてなんか700円ですよ。じゃあ1000円札もあ、お釣りを700円なんで300円渡して、お釣りはいりませんって言って、その帰っていって、あれは確実に宇宙人が、私は UFO 見てるし宇宙人と調べ出したから様子を見に来たんや。ああ、メインブラックみたいな、メインブラックみたいな。で、しかもその一番最初のその人が家出た時に宇宙人の、あ、違う、 UFO の機体をこう何機か見たやつあるじゃないですか、うん、はい、あの時に知り合いの知人に何か変なことなかったって聞いても、その人がその、ね、なんか地震の検何震度計みたいな、はい、あれをする研究の人なんですよ、はい、でその人に聞いても、あの、いや、そんな UFO 見てないよって言ってたんですけど、後日その人から連絡があって、あの、あんたが UFO 見た日ってあるやろって言って、うん、あるある、あの日地震なかったけど、もう結構な震度、大地震があったようなぐらい触れてたって言ってました。それも見せてもらいましたけどね。だからあの日は何かおかしいことがあったはずやねんって言ってたんですよ。すごい話ですね、うん、一元さんの宇宙人ですよ。まあ私も宇宙人の話、あの、大阪階段からいたんですけど、大阪城公園で、うん、僕金星人って言って鼻から、あの、なんかこれぐらいの黄色いブルブルブルっていうのが変なの出て出してきて、やばって思ったっていう話を聞いたことありますけれど、ブルブルって出たんですか。ゼリーみたいな、こんなもう黄色いな、魚卵みたいな気持ち悪いだから宇宙人もね、なんかいるんじゃないですか。宇宙人カラオケもね、ありましたね。そう、タモリさん、なんでオファー来たでしょ。来ました。スケジュール NG？ いや、ね、うん、あの、私実はちょっとカラオケにとろう、あ、そう、さっき思い出したんだけど、さよなら絶望先生のリンゴもぎれビームですよ、大月健二さん、まあ、それは置いておいて、いや、あのね、私中学校が合唱コンクールに命かけてる中学校に通ってたんですよ、うん、で、私中学の時に声変わりしたんですよ、うん、それで、それはソプラノパートだったんですけど、そうなんや、高かったんです、高かったんですよ、高さ低いもんね、はい、で、アルトに変えてほしいって言っても許されないし、うん、割と私のその中学校ではまだ暴力は教師によって許されてたんで、あ、時代的に、時代的にちょっとそういうトラウマもあったのと、ものすごい音痴なんですよ、うん、全然いいじゃないですか。いや、それでちょっと、あの、宇宙人カラオケのオファーが来た時に、家でちょっと練習してたんですよ、カラオケの。そうしたら夫がこんなことを言い出したんですよ、うん、いや、僕ね、心霊現象とか怪談とか信じてないけど、最近君の部屋からなんかドンキョーとかうめき声聞こえていけへんとか言われて、うわー、うかーんとか思ってマジか、ちょっとねって。でも、村田ラムさんが特に歌わずになんか不思議な、そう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 、魅惑のダンスをしてたじゃないですか、うん、ああいうので、またもし第3回があれば、次はね、あの、そのダンスもちょっと、その時は私、あの、ちょっと腰をね、ちょっと悪くしてた時期だったんで、でもあれぐらいの緩やかな、うん、っていうか村田ラムさんって言っちゃダメですね、今思ったら。いや、でもあれは村田ラムさんが擬態されてるんで、擬態されてるんで全然言って大丈夫です。アンドロメダ星人、アンドロメダ星人、じゃあ次回アンドロメダ星人ポジションだったら、あ、いいかもしれない。あれ姉妹なんで、ラム村田ラムさんとラムちゃん姉妹なんで、はい、その村田ラムさんが3姉妹かっこいいな。おたげとかやってみたいなと思って、ちょっとオーカルプエンタメ大学さん相談しましょう。はい、ぜひよろしくお願いします、はい、よくわからない宇宙人会でした。ありがとうございました。ありがとうございます。またちょっとぜひ呼んでください。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。最強激アチャンネル、イエーイ、怪奇少年団からやってまいりました、上田浩二と申します。よろしくお願いします。イエーイ。